はい、皆さんこんにちは、NSR ガレージです。前回ですね、エンジンの方は全部バラし終わったので、今回は車体の方をね、バラしていきたいと思います。早速リアブレーキ外そうとしたらですね、ボルトが折れましたね。キャリパーサポートの中にボルト埋まってるので、これは何とかして取らないとダメですね。余計な仕事が一つ増えました。でリアのアクセルボルトは今抜こうとしてるんですけど、硬くて全然抜けなかったんで、とりあえずハンマーで叩いて抜きました。やっぱスイングアームも結構腐食してますね。アルマイトが多分もう剥がれちゃってるところが結構あるので、またこれも磨かないとダメですね。はい、じゃあリアサス抜きます。これはスタンダードモデルなので減衰調整はできないリアサスですね。はい、取り外れたリアサスがこちらですね。でこのロッドの部分が錆びてなかったらね、オーバーホールとかできるんですけど、めちゃくちゃ錆びちゃってますね。なんで、このリアサスは使えませんね。残念です。はい、じゃあフロント周りですね、バラしてます。で、ステムベアリングですね、どうかなと思ったんですけど、やっぱりね、中は錆びてますね。なんで、これも打ち替えが必要ですね。はい、じゃあフロントフォークですね。フロント周り全部外しました。で、下のね、ステムベアリング、これもだいぶ錆びててダメですね。で、フロントフォークのインナーチューブも錆びすぎてて、これも使えないですね。で、この三つ股のね、錆び具合がすごいんですよね。もう、錆びすぎて、すごい図になってますよね。なんでこれも錆を落として、塗装して綺麗にしたいと思います。インナーチューブはもう交換ですね。これタイヤのひび割れ方もすごいですよね。はい、じゃあこれが取り外したリアホイールですね。で塗装がねやばくて、もう指で剥がすとペリペリ剥がれていっちゃうんですよね。結構な勢いでやっぱ剥がれていきますね。なんで一回これ塗装全部剥いで塗装を塗り直しですね。これがリアのキャリパーですね。これもね、ピストンサビサビで、ブレーキパッドも死んでるし、あとブレーキパッドピン抜かないといけないんで、これが多分大変なんですよね。ね、これが全部取り外した後のフレームですね。こんな感じになります。で、やっぱりね、腐食が結構すごくて、リアのスイングアームもね、なんとかしないといけないし、このね、キャリパーサポートもね、実は取れないんですよね。ね、ボルトも折れてるし、これで一応解体の方は全部終わりました。で、ここから、部品をね、掃除したりとか、オーバーホールしながら組んでいくんで、結構ね、時間はかかると思います。はい、じゃあスイングアーム綺麗にしていきます。一応これ、サンドブラスト当てた後なんですけど、サンドブラスト当てた後に、旋盤のディスクペーパーを、グラインダーにつけて、軽くね、表面を削っていきます。あまり粗い番手でやると、アルマイト剥がしちゃうので、なるべくね、旋盤とか、細かい番手で軽く擦ってあげて、表面のね、汚い部分だけを取ってあげるような感じで作業してます。これで研磨はとりあえず終わりました。で、このチェーンをアジャストするボルトですね。これがまた固着して取れなくて、で、8mm のボルト舐めてしまってたんで、
グラインダーで2箇所平行に削って、モンキーをかけれる状態にして、でモンキーで回していこうと思います。これで回すと回るはずです。でね、最初からぐりぐり回すんじゃなくて、最初は押したり引いたりとかでねしてあげながらくるくる回すと、ネジ山傷つけずに回すことができます。ボルトはこんな感じで錆びてます。はい、ということで今回はこんな感じで終わりたいと思います。一応ねフレームもね綺麗になったので、このスイングアームね使っていきたいと思います。で、メインフレームの方はね書なしなんで、書ありのフレーム乗せ替えていきたいと思います。で、まあ一応分解の方はこれで全部終わったので、あとはね綺麗にして組み立てていくだけなので、またね、続けて動画頑張って作っていきますんで、チャンネル登録お願いします。